ン最小観客試合ワースト3。 J リーグのスタジアムには多くの人が足を運び、スタジアムを熱気で包んでいますが、時には観客があまり集まらない試合もあります。今回は J1 の試合でクラブ別に最低記録を出した例をご紹介します。まずはジェフが1997年のジェフ市原時代にサンフレッチェ広島戦で記録した2245人です。この試合はファーストステージの第7節で、5月7日とゴールデンウィークが明けた水曜日の試合だったことも影響したようです。試合は延長戦にまでもつれ込む熱戦の末にジェフが勝っています。2つ目は2014年の最終節のアルビレックス新潟対柏レイソルの2104人です。これは事情があり、アルビレックス新潟は最終節をビッグスワンで開催する予定でしたが、大雪により延期となっていました。鹿島サッカースタジアムで月曜日の夜に行われたため、このような記録となりました。秋春戦に移行予定の J リーグにとっても見過ごすわけにはいかない試合記録です。最後は1998年のヴィッセル神戸対ジェフ市原の2091人です。こちらも平日ナイトゲームで、チームの調子も上がらなかったことから厳しい記録となりました。これは現在の時点で J1 のワースト記録となっています。アルビレックス新潟は仕方がない例でしたが、他はちょうど J リーグバブルが終わって動員が伸び悩んだ時期でした。まだ J2 もないので残留争いもなく、下位にいると注目度も低かったのかもしれませんね。